把握したからと思います。まずこういうふうに踏まれているので、こっちの手を中に入れるために一回このエビで切って、よく今膝入れてもいいし、入れなくても入れたら、ここからこう入れて首を押しつつ、ここにスペースを作って、スペースができたらこの手を中に入れて、だからね、こっち入れたらどんどんこっちを深く入れていって、横向いたら相手の腕、手首を掴んで、このままターンする。